どうも、アリスキテラです。今回もセブンナイツやっていきたいと思います。で、今回は、試練の迷宮の、ステージ5ですね。エレナの試練のステージ5の方に行ってみたいと思います。まあ、やっぱりステージ5の方、報酬がやっぱ美味しいので、皆さんにクリアしてほしいんで、行ってみたいと思います。で、編成の方なんですけど、まず、気象のミンさんですね。に特殊効果がついてます。で、クールタイム2秒で、恐怖をしてくるということで、もうほぼほぼ常時恐怖を食らっちゃうんで、恐怖対策が必須になります。で、恐怖免疫ですね、を持ってるキャラ、気象のテオン、もしくは、伝説のジークですね。で、ジークさんを持たれてればジークさんでいいんですけど、まあ持たれてなかったら、テオンさんですね、を使っていけばいいと思います。で、編成の方なんですけど、縦役に、ジークですね、ジークさん。で、アバランチを5セット、リザドリアを2セット、と、怒りをつけてます。で、リナさんの方はサレオスが5セット、で、時間加速が2セットに怒りを1セット。で、テオさんの方、バリオン装備ですね、を5セットに、運命が2セット。まあ、火力の出るアクセをつけたらいいと思います。で、あと、不死を1個つけてます。で、リンさんの方はギガンテスを5セット。リンさんはクリティカル確定なんで、うん、ギガンテスの方が多分いいですね。うん。で、あと、無気力を2セットつけて、敵の究極技を打たせないようにする感じですね。で、あと、怒りをつけてます。うん。まあ、ちょっと装備とかアクセ、各々でいろいろと試してもらいたいと思います。うん。じゃあそれでは、この編成で行ってみたいと思うんですけど、あ、で、マスタリーの方ですね。マスタリーの方は、まあ、マスタリーも、各自戦力に応じて変えてってほしいんですけど、一応全部、これは、うん、ここがいいかな。全部防御入りにしてあるんですけど、まあ、この辺は、自分の戦力に応じて、まあ、攻撃力に振るとか、まあ、この辺を振るとか、いろいろ変えながら調整してやってってもらいたいと思います。うん。じゃあ、それでは、ステージ5、行ってみたいと思います。で、ターゲットの方はシャイさんですね。伝説のシャイさんをターゲットしていきたいと思います。で、伝説のシャイさんが、蘇生スキルを持っているんで、やっぱり、シャイさんを中心に倒していきたい。うん。あ、リンさんが危ないかな、これ。大丈夫か。リンさん殴られてる。大丈夫か。危ないな。リンさんがボコボコになってるから、大丈夫か？ちょっと後衛をやっぱ狙ってくるんで、そこが危ないですね。うん。リンさんが耐えれるか。OK! というわけで、伝説のシャイさん倒したんで、もうこれで蘇生はないですね。うん。まあ、あとは別に誰から倒すっていうのはないかな。うん。誰から倒しても大丈夫だと思うんですけど。やっぱちょっと伝説シャイを落とすまでに、リンさんとかが狙われて、耐えれるかどうかっていうところがありますね。うん。なんで、ある程度やっぱ、育成をしておかないとやられちゃうかもしれないですね。うん。というわけで、一応クリアすることができました。まあ、ちょっとこの編成で本当にいけるかは、ちょっとわかんないんですけど、うん、よかったらちょっと試してみてください。まあ、白鳥さん持たれてない方とかも、この編成で、チャレンジしてもらうといいかなと思います。
というわけで、まあちょっと時間短いんですけど、以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。